超久々な気がする。元気ですか？こんにちは。こんばんは。とか言っちゃった。嘘、今月初めてですか。あら、オンライン特典会何も取れませんでした。どっかで会いましょう。どっかで会いましょう。なんかやらない間に、まあ、いろんな出来事がたくさんあったじゃないですか。いっぱいあったなと思って。いっぱいありましたよね。そう、幕張メッセお待ちしてます。でもう無理なのかな。幕張メッセってもう終わった？まだやってる？もう終わった？幕張メッセのやつどう？もう終わった？一旦追加日程のやつはまだこれから。あ、なるほど、終わってしまったんですね。お待ちしてます。お待ちしてます。ぜひ、あの、そうだ、ドラ2公演もあるので、特別公演があるので、ぜひあの感想とか言いに来てください。ぜひとも。買えるだけ買った、ありがとう。絶賛ドラ兄ちゃんいろいろやってます。なんかもっとグッズ、いろんなグッズ出したかったんだけどさ、いっぱい本当はさ、ドラ兄ちゃんのさ、なんかぬいぐるみキーホルダーみたいなやつさ、もう一回作りたかったんだけどさ、なんか時間なかったんですよね。時間がなくて、本当はさ、いろいろやりたかったけど時間がなさすぎて、だからもうちょっといろいろやりたかったです。今回は T シャツとスウェットです。T シャツとスウェット、なんかさ、うちらさ、めっちゃさ、なんかこのスウェットの色とかさ、 T シャツこの色がいいんじゃないみたいなさ、めっちゃ話してたのにさ、なんか結果さ、選べんだみたいな。選べんのみたいな。いや、なんか T シャツはやっぱあるけど、なんか冬にさ着れるグッズってめっちゃ少なくないですか。冬とかそういうあったかいさ時期にさ着れるグッズがあんまないじゃん。だったからスウェット、ぜひよかったらあの着てほしいです。いろんな時に、運動する時でもいいし、お願いします。で、なんか好きな色にしてください。皆さん選べるあれなんで。でもなんか普通になんかドラ兄ちゃん4人いるんですけど、トレーナーぜひゲットしてください。トレーナーあるので、スウェット、なんか
普通のドラ兄ちゃんと、あと各自のなんかチームカラーみたいな、ドラ兄ちゃんがここにいるんですけど、スウェットなんかドラ兄ちゃんってその割とあのもう元のドラ兄ちゃんからあんまいじることがなかったので、初めていじりました。なんていうの、その色も変えるのもそうだし、なんか何あれ、ゲームっぽい感じのデザインとかにするのも、そうドット絵みたいなやつなんで、全部レアなのでぜひゲットしてください。もしかしたらね、スガーたちも着るかもしれないし、ぜひ着て一緒にドラニ公演とかドラニを盛り上げてください。でも本当になんか今日も振り入れとかしたんですけどもう振り入れしてるんだけど、早すぎ正直早すぎでもなんかもしかしたらみんなが置いてけぼりになっちゃうかもしれない曲もあるかもしれないけど、いっぱいいろんな楽曲をぜひ聴いてしてください。本当にでも本当に今日はいたり来たりしましたよ。事務所行って劇場行って事務所また帰ってきてみたいな、みんなに喜んでもらえたらいいなって思って行ったり来たり行ったり来たりしましたよ今日も。愛理ちゃんとあゆかぴょんプリマあるからか、いや全然関係ないです。マネージャードラニーの担当が早い。そんなん言って、まあ私も出るイベント、えそのね、なんかもう出るさイベントもさ、その前に多すぎてさ、菅原最近なんか一個のことが終わらないと次が最近入らなくなってきて、最近入らなくて入ってこなくなってきちゃって、なんかマジ不安なんですよね早く、不安なんですよね、いろいろ。もうこれがもう年かってなりました。私の頭容量不足なんですよ。容量不足です。本当に体は元気って思うようにしてますって思うようにしてます。体調も元気って思うようにしてます。皆さんも気をつけてください。本当に体調や体には、体のことは気をつけてください。クマさんのポジションやってみてどう？なんかこれ言って、まあ、言ってもいいか、別に言ってもいいんですけど、なんか一回さ、まあ、E 公演さなんかあったけど、なんか休演みたいな時があって、その時に本当はありがたいことにクマさんのポジションをやらせていただく予定、その時やる予定だったんですけど、まあ、なくなってやることなくて、で今回やることになったんですけど、なんか菅原そんな基本的にさ、もう菅原ってなんかポジション結構固定されてることが多いんですよで固定されてることが多くて、だからなんか急遽ポジションなんだろう、やってもなんか今までやったことあるポジションとかはあるんですよ。
だからなんだろう、そのでもさ、もうさ、その時の記憶なんてほぼないからさ、やってないから、なんかこう久々に急遽覚えるってなってのがほぼ初めてだったから初めてなりました。でもなんかその時できなかったから、ちょっと、まあ、人のどっちも人の生誕ではあるんですけど、どちらも人の生誕ではあったんですけど、ちょっと、まあ、きっともしかしたらその生誕の子が真ん中に来るって期待してたファンの人の方が多いと思って、ちょっと恐れ多かったんですけど、楽しませていただきました。真ん中0番楽しませていただきました。熊崎さんポジションを。そう、静岡終わらないとどっちみち覚えられなくて、静岡のセットリストも結構あんま普段やらない楽曲が多かったから、から静岡も終わってからじゃないと覚えられなかった。そうだよ、ホノノってすごいんだよ。みんな知らないですよ、ホノノ。そうそう。水がうまい。ずっと楽しかったです。なんでいっぱい、でもこういっぱいいっぱいいろんなおしんさんが選んでくれて本当嬉しかったです。仲良しなんだと思って めっちゃうざがらみするんですけど、おしりんさんとかに。嬉しかったです、本当に。たくさんお土産もいただいて、でも食べきれないので、でもありがたいことに27日に仙台放送さんの「あらあらかしこ」っていう仙台の番組に出るので、その時に宮城に帰るので、親にいっぱいもらった差し入れを渡したいと思います。あ、のんちゃん3歳だ。爪痕残せるか分かんないけど、まあいい感じですねって思ってもらえたらすごいありがたいです。なんでみんな多分きっとね、ほんと見れない方の方が多いと思うんですけど、よかったらつぶやいてください。ハッシュタグあらあらかしこ、よかったらぜひつぶやいてください。次につながるためにぜひともよろしくお願いします。でも見れないですよね。真っ黒？真っ黒ですか、私の画面。私の画面は今、映ってる。あれ？よかった。じゃあ見えなかった人の通信環境が悪かったってことですね。ぜひ皆さん8月3日の仙台のツアーお待ちしております。頑張りますので、録画したのをドラニ公演の前に劇場で流す、そんなことは
できないんで、すいませんすいません、できないです。ほんと最近たくさんのあったから、いろいろ聞きたいわ。なんで聞いてください。答えられるだけ答える。だってマジ全然久々ですよねこうやって一対一ではないけど、こうやって面と向かって喋るの、まあ喋ってんの菅原なんだけど、そうジムビームフェスもぜひお待ちしてます。ドラニのセトリ楽しい感じです。マリチのこと聞いてどうするんですか。一般人ですよ。焼津の話は何がいいですかそんな話せるほどのネタも持ってないんだけど、こんな熱、なんかこう言っときながら。あ、でも最近めちゃめちゃ、別にみんなの質問とかじゃないんだけど、なんかめっちゃ最近後輩に好かれてるかもって思うことが、あ、あってあるんですよね。で最近はハタゴンとホノと一緒にあのミレータンをめでる会しました。これから月一の定例会になるそうなので、定例会が行われるそうなので楽しみたいと思います。ミアービーム、ミアービームも多分菅原のことすごい好きだし、そう川村ゆあちゃんとかもめっちゃ菅原のこと多分好き、めっちゃなんか、そうなんかさとか言うの失礼なんだけど、なんか好きっぽいんだよね菅原のこと。え、柿レナは何なの。柿レナは結構菅原が気に入ってるんだけど、柿レナはさ、なんかわかんない、好きとか感情あんのかな。好きとかなさそう。なんか柿レナわーいって感じ、なんか先輩みんなに話しかけるみたいな感じじゃない。なんかゆあちゃんがなんか意外すぎて、なんかわかんない、なんだっけ、あのお披露目のさ、あれなんなの、あれなんのイベントだったんだろう、愛のホログラム、何あれ、なんかお披露目のやつあったじゃないですか、なんか12期と一緒に喋るみたいなイベントが、なんか劇場でなんかトークショーみたいなさあったじゃないですか。でさ、その時にさ、なんかゆあちゃんもめっちゃ見よみたいな、めっちゃ見よみたいな、ありましたよ、めっちゃ見よ好きみたいな、もう見よしかみたいな感じの、そう、みよまる、そう、大好きっ子だったやん。だからなんかさ、そのまあ一緒に出れなかったんだけど1回目、そう、なんか公演の合わせした時になんかめっちゃなんか好きみたいな雰囲気がめっちゃ出ててなんか出てて、なんでと思って、なんでもめっちゃ失礼なんだけど、でそのミオのイメージが強すぎたから、なんかいつどこで私を好きになったみたいな、まあ本当に好きか分かんないけど、なんか本当に可愛いですみたいな、一緒に出たいです、出たかったですみたいな、めっちゃ言って、なんかどのタイミングであなたは私の、そう、ユアニャンです、どこのタイミングで私に惹かれたんですかみたいな。いや、いいじゃない、もう一緒にしてないし、いや正直関わってないから、関わってなかったからこそ、なんかなおさら
なんでですかみたいな。と思って、だからミヤビームはわかるんよ。ミヤビームは好きになってほしいなって思っていっぱい話しかけたりしたから、ミヤビームはわかるのよ。でもヨウニャンがめっちゃ謎だったんだよね。でもまあ素柄なことが好きな後輩が増えて嬉しいですよね。本当に本当に本当に、いやミヤビーム本当、ね、ヨウちゃんもなんかそうやってなんかそのあえて嬉しいっていうことをすごいなんかすごい出してくれるから可愛いなって思います。可愛いってなる。ミヤビームはもう本当に可愛いよね。なんか本当に一昨日ぐらいに久々にミヤビームに会ってミヤビームと思ってミヤビームって言ったらもうトコトコって走ってきてもうハグしてくれて可愛かったです。本当にガチ可愛い。可愛くてでミヤビームといろいろお話ししてなんかあのみたいななんか前にマヤさんがみたいななんかご飯一緒に行こうみたいな言ってくださっててみたいな、あ行けてないねって思ってでミヤビームと、ご飯行こうねって言ってなんか 8月行きたいよねみたいな、夏休み入ってるから行きたいよねみたいな、行こうねとかって話してるうちになんか違うところに脱線してっちゃってで結果日程決めてないっていう、決めてないっていう、可愛いです。だからまたきっと近いうちに会いそうな雰囲気があるから、で今日も劇場さ行ったからさ、そのドラ2公演の話し合いがあったからさ、なんか劇場行ったらミヤビームが多分制服の目で出たからいたんだけど、可愛くて近寄ってくれてたけどなんかいっぱいいすぎて緊張しちゃった緊張しちゃった。でも緊張しちゃったからあんま喋れなかったし、それもやそのドラニ公演のいろいろあったからさ、そんなミヤビームに構ってる暇がなかったんだけど、でなんかカキレナがその時こっち見て笑ってたんだよ。カキレナは多分なんか誰が好きとじゃなくてみんなウェルカムみたいな感じなんだと思う。カキレナは正直カキレナは誰でもいいんだと思う。喋れる先輩がいいんだと、なんかわかんない、なんかリアクションしてきたけどそれが菅原にだったのかそのミヤビームにしてたのかわかんなすぎて、とりあえず見てなんかこっち見てニコニコしてたから菅原はニコニコしてみたってって言って終わりました。かきれなは正直わからん、くるみちゃんはね、くるみちゃんもご飯行こうって言ってあ、違う、もう一回話もくるみちゃんの前に一回もう一回ミヤビームの話に戻るんだけど、なんかそのまたミヤビームかよって感じ、なんかミヤビームと話してたら2階でおあのレッスン上で話してたんですよ。レッスン上で話してたから喋ってたらミレータンが来たんですよ。でミレータンがみたいな顔でこっち見てて可愛いと思って、でミレータンがこう来て、でなんかミヤビームと喋ってんの見て、なんか二人がこうやって手
つないでて、可愛すぎてめっちゃ連射しちゃった。可愛い、パシャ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 。二人が可愛くて、なんかもう幸せ空間すぎて、カシャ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 ってめっちゃ写真撮っちゃいました。ね。取り合いとかじゃないよ全然。ね、癒しだよね。可愛かったから。いや、もうこれは菅原だけの幸せ空間でいます。っていう。で、ミレタンはちょっとあのめでる回で意地悪しすぎちゃったから。ミレタンに意地悪しすぎたから、菅原が。ちょっと意地悪しすぎて、ちょっと機嫌なんかかわいい。泣かしてないですよ。めでるけどめでない。なんちゃんたらいいんで、なんか名前をね、そう、呼び方を変えたの。変えたから、みんなミレータンから、ハタゴンもオンも菅原もみんなちゃん呼びするみたいな。だからいろいろ喋って、お姉ちゃんのことも好きですよって来た、かわいいってなりました。みんなかわいいね。キャワキャワです。とってもキャワキャワです。で、今モテモテなの、菅原後輩から。珍しく、もっと菅原好きな後輩増えんかな。あ、そうだ、くるみちゃんの話に戻るんだけど、なんかもうほんと、もうさ、なんかあの劇場の時計あるんですけど、なんかちゃん正確に何分なんだろうみたいなのが分かんない時計があるんですよ。なんか針のあれで、だからさ、誰かのスマホポンって触る時があるんですよ。誰かのこの誰かの携帯触りますって言って、こう待ち受け画面を勝手に見て時間を見るっていうことをよくしちゃうんですけど、自分の携帯が手元にない時にちゃんと言ってからで、すいません、この携帯でちょっと時間見させてくださいみたいなってやるんですよ。ちゃんと言うんですよ。ちゃんと言いますよ。でも、まあ、大体あの本当基本的には仲いいメンバーなんですよ。もうほのとか、ほのの携帯だなと思って、ほのごめんね、時間見ていいみたいな感じで、時間見るねみたいな、ほの時間見るねボンみたいな感じでやるんですよ。基本、え、携帯って正確じゃないの？え、なんか何時、なんか何時何分って出ますじゃん。出るじゃないですか、待ち受けのところに。ほの、まあ、自分の携帯が見当たらない時にやるんだけど、たまたま「えっ、くるみちゃんの携帯ポンって押しちゃったんだけど、そしたら菅原の、ま、待ち受けのままで、まだ「えっ、菅原の写真まだ菅原なんだ」と思って、くるみちゃん「あ、まやさんのだ」みたいな、なんか「まやさんの待ち受けにしたままだった」みたいな感じで言っ
可愛いってなりました。ハプニング、ハプニング。それはくるみちゃんにとってもあった。あ、だから愛のホログラム時期ぐらいだから、そう、でもそう違ったらへこむんだけど、菅原でマジ良かったな。変わってたらさ、ちょっと変わってたらショックやん。嬉しかったです。そこはマーヤンの自撮り撮っといてあげて。何、自撮り撮っといてあげてってどういうこと。この待ち受けは誰だろう。いや、ハタゴンじゃない。え、でもその愛のホログラムはくるみちゃん専用ってことなんですよ。え、くるみちゃんに撮ってもらったんですよ。菅原はくるみちゃんのフォルダーにしかないあれです。くるみちゃんのフォルダーにしかない写真です。と、なんか待ち受け用に撮ってもらった写真を、菅原も持ってないし菅原も持ってないし、え、そういうことじゃない。そういうことな気がする。また最新も撮っていた、撮ってもらおうと思います。菅原の待ち受けって何なんだろう。時と場合って変えてます。自撮りってあんまいらなくない正直。いるのかな送ってる皆さんにちょっと失礼なんだけど、なんかそれでこそ菅原はほののとか、ほのの待ち受けだよ。なんか例えばなんていうの、なんかそのほののおもろい写真を待ち受けにしてるんですけど、だからさ、それとかがさ、たまにこう配信とかで映りたくないなっていう時とかは、なんか犬の写真とかにしてる。6位のヒゲアバターね、湯浅さんいるけど多分もう見てないから無視して見てる何だろう、世に出すにはちょっと不細工すぎる炎の。だったりするから、そういう何だろう、そういう時は可愛い待ち受けにチェンジしてます。でもその待ち受け見ると本当に元気出るから、みんなの待ち受けはもちろん菅原ですよね。こんな待ち受けの話してた。でもほんとくるみちゃんとも、え、基本待ち受け変えないです。まあだから変えるってなったら、そういうなんか配信の時にこう携帯見るみたいな、なんていうの、見る時とかそういうのに変えるけど、基本のやつはもう一緒です。基本炎あ、でも今はあれです。七夕のあのあれだった、まえちゃんが早く元気になりますようにって
短冊のやつです。まやちゃんとの通所嬉しい。基本は犬ほののそれです。そう、絶品のやつ。それをそのままやってます。早くすがらもいろいろ元気になりたいので。あれはマキコさんが書きました。そうです。まやちゃんとルンさんいいね、うん、最近マヤ推しになりました。いいですねいいことです、いいことです。あ、なるほどね。前の推し面はどんどんね、よろしくね、これからこれからよろしくね。とりあえず可愛すいてくれてる後輩ちゃんとご飯、みんなご飯いたらいいなって思います。はい、ぜひ大富豪しに行ってください。今日なんか久々に、多分もう今月もうしないと思うんで、久しぶりにちょっと今日は大富豪のイベントもあるんですけど、いっぱい頑張ってください。ありがとうございます。ですけど一旦今日はいっぱいお話ししたいなと思ったんで、ちょっとショールームにあのチェンジしてるけど、みんなはいっぱいやってください。みんないっぱいやってください。お願いします、お願いします。大富豪第1位2位のどっちかがいいんですけど、今焼き肉食べて遊園地も行きたいんですけど、なんかお母さんが大富豪めっちゃやってるんですけど、メンバーと会うたびにめっちゃ送ってくるんですよ、スクショ。でもそのスクショ来るたびになんか、あ、スクショできるようになったんだと思って嬉しくなります。お母さんと一回会ったことないんですよ。お母さんめっちゃ遭遇してます。お母さんめっちゃやってるんですよ、大富豪。で、菅原が正直本当にやってない時期はまあめちゃめちゃあるんですけど、その度にお母さんか実家帰るためになんか大富豪しようみたいなめっちゃ言われるんですけど、なんかログインしてないから無理ってずっと断ってたんですよ。お母さんイベント期間以外も結構大富豪してたん、してて、そう。でもまあ今度実家に帰ったらタイミング合わせて一緒にできたらいいなと思ってます。今はもうログインしてるんですけど、みんなはお母さんと遭遇してるかもね。アイドルさんのご家族どんな気持ちなの？
え、同じぐらいいろんな気持ちになるんじゃないですか。ずっと変わらず応援してくださる家族は優しいですよ、本当に。みんなはね、すがらのお母さんと対戦してたかもしれないですね。お母さんも割と長くやってますから。なんかいっぱいありますね。はい、お母さんによろしくお伝えしときます。ファンのみんながよろしくって言ってたよって言っときます。それでこそゲームといえばアイドルアカデミーピプミン始まったけど、皆さんやってますか？皆さんやってらっしゃいますか？やってないですか？やってますか？やってますか？私の衣装ちょっと面白くないですか？あきこさんにさ、めっちゃさ、あきこさんにユニクロってめっちゃ言われた。仙台旅行に誘われてるんだ。ボイス楽しいですか？今日はかき氷の日だけど、最近食べた？食べたよ、かき氷大好き。かき氷食べてばっか。いやマジ、かき氷とカレーの日々は全然ありえますよ。めっちゃかき氷食べてる気がする。何味きな粉。いろんなかき氷食べてる。桃と紅茶のかき氷とかも食べてる。あれどこで食べたんだろう。いや、あれどこで食べたんだろう。え、最近食べたのに思い出せない。これ欲しかったんだしか言われてない。おもろい。ね、夕方に一緒にかき氷食べたいって言われて、まあ、日程合わなくて今日誘われたんですけど、今日何人かさ、いっぱい 7D2 でかき氷食べに行ってたんですけど、そういう情報回ってなかったら申し訳ないんですけど、なんか行ってたんですけど、なんか誘われたんだけど、その時誘われたんだけど、もうお腹すきすぎちゃって断ったんですよね。いや、もちろんかき氷が食べたかったんだけど、もうしょっぱいもの何も食べてなくて、その誘われた時がもうめちゃめちゃ腹ペコすぎて、もうしょっぱいものたくさん食べました。だから次タイミング、当分夕方とも合わないからさ、タイミング合わせていけたらいいなって思ってます。
え、ご飯からかき氷のパターンもあるし、かき氷からご飯のパターンもあるんだけど、本当かき氷とかよりも何よりも、もうそれよりももうしょっぱいもので自分の欲を満たしたいみたいなしょっぱいものでもう満たしたいみたいな。でも自分からゆかた結果誘ってないけどね、結果誘ってないけどね、ゆかた。今日はまあカレーじゃないんですけど、ゆかたが誘った、すがら割と誘ってる方なんですよ。カレーは今日じゃないです。今日はカレーじゃないんですけど、そうでしょ、メールでアピールしてきただけでしょ。で結果菅原が誘ってんだよ、かき氷食べに行こうって。ゆかさんは誘ってくれないの、遠回しなの。誘うのはいつも菅原からなの。マイアンからも誘ってるんだね、じゃない、菅原が誘ってるの マイアンが誘ってる、むしろ。もう一回言いますね、マイアンが誘ってるです。正しくはマイアンもじゃないです、マイアンが誘ってますマイアンがです。ここ間違えないでください、問題出るんで。問題出るんで、ここでよろしくお願いします、把握。しっかりメモしてください、ありがとうございます。そうです、そうですよ。でもだから早く次会う時までに、次に次会う時に誘いたいと思います。でそれでこそマキコさんってなんかマキコさんも微妙なんですよマイコさんちゃんと誘ってくれることもあるんだけど、なんか結構な確率でご飯食べたのかみたいな、寝てるのかみたいな、わかります、ご飯食べよう一緒に食べようとかって言ってくるんじゃなくて、来年ご飯食べたのかみたいな、そう遠回しなんですよ、舞子さんな確率で。でなんか全然食べた後でも食べに行けるんだけど、なんかそうあれが結構で多いんですよ。だからうん食べてないですよっていう時もめっちゃあるんですよ。まあ、本当に食べてない食べてないのがバレてるんだけど、本当になんか本当にこれ前も言ったかもしれないんだけど、なんかすがらご飯食べたいって思ってから動くまでがめっちゃ遅いんですよ。そのこういう一人で家に舞子さんとか一緒にいる時は食べたいってなるけど、なんか一人でなんかいる時とか、てか基本自分の家にいる時ってなんか動くのがだるすぎてなんか放置しちゃうんですよ。そのタイミングが分かってるんだよな、結構さ。いや、愛理にも誘われる、愛理にもご飯誘われる。愛理とも最近ご飯行きました。
アイリとは結構ご飯行くんですよ。ご飯って、ね、ご飯食べ出したらね止まらないんだけど、めんどくさいんだよ。山彦さん、そう、菅原のことを欲してるんだと思います。欲してるんだと思います。航空ミュージアムの日何してたんだろう。航空ミュージアムの日もありがたいですよね、本当に。呼んで、また呼んでいただけて、また来年もお仕事したいなって。アイリは結構誘ってくれます。ご飯食べた？ご飯食べようってライン来る。え、やばい、もう最近何してたかマジで思い出せないや。え、てかちょっとさ鼻つんでくるから